か上がって中段の位置、そして前段をめがけて上がっていきます。105期の本格選考の2人ですが、火花を花く持ち出した。同期の2人ですが、石塚凛太郎が抑え切りました。これを出しましたが、中澤が少し遅れている。7番の堀健二が3番手、そして9番の横関幸が4番手。中澤サイドを追い上げていきます。緩んだところ、詰まったところ、1番の片岡仕掛けてくる。ジャンの4コーナーから直線です。1番の片岡攻め込んでいきますが、突っ張り切るか。2番の石塚凛太郎、最終周回ですが、内コーナーカーブでところは叩き切りました。1番の片岡石、最終的には主導権を握りました。叩かれた2番の石塚凛太郎は中段の4番手あたりに引いて、今度は自ら7番の堀健二がまくってきました。堀健二がまくってきますが、横関幸はまだ後方で少し口が開いている。2センターカーブを捉え切りました。7番の堀健二、4コーナーから直線です。堀が先頭だ。その後ろからなんとか追ってきた9番の横関幸が浮上して2着か。あっ、ちょっといろいろ反省もある展開には、ただやっぱりね、同期とね、そうですね、はい、椅子取りたくなかったんですけどね、ちょっと、まあ、最高あの展開になったら、はい、中段欲しかったんで、はい、踏んで、はい、中段取るって感じで、はい、そこはうまくいったんですけど、ゴテゴテでしたね、完全に。ちょっとね、後ろもね、中田さんとね。あ、本当ですか。はい、いや、助けてもらいました、本当に。ただ、片岡さんがね、はい、いいスピードで、ホームで、はいはい、来て、でそれを、まあ、差しまくり返したというか、そうですね、あの辺はやっぱ真骨頂なんでしょうか。足たまんなかったっすからね、泥仕合になりました、自分は。踏んで引いて緩めて踏んで出てってみたいな。まあ、よかったっす。まずは1着ということで。そうですね、ちょっと腰痛いですけどね。あ、本当ですか。じゃあケアを。はい、どうもありがとうございました。